千葉県銚子、銚子市にやってきました。もうせっかくだから、まあ、飯食いましょうって、海鮮食べたいんで、銚子駅近く行けば何かあるでしょうということで、まず銚子向かってきたんですが、ありますね、おばちゃんがね、原口が駅前でね、ちょっともう現地の人の話聞こう、紐の屋のおばちゃんとか、紐の屋のね、そうですね、地図持ってきてくれてね、いいおばちゃんだね。そしたらなんとあちら、はい、なんていうの、一山池さん、一山池さん、すごいもんだね。門をバーッと入りますとあちらですね、はい、一山池さん、あの建物の中でご飯食べれるね。何屋さんなんでしょう。私だけ見えたんですけど、はい、かなりの人がいらっしゃったような感じ。いや結構いますよ、車めっちゃ止まってますよ、はい、だからかなり激戦区だと思うんでね。そしてこのね、海ドゴーンってずっと波の音です。これ東映のね、あのザブーみたいなね、東映な、そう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 、その感じしますね。すごい音がもう、しかもこの海の家めちゃくちゃめちゃめちゃそうです。いやなんかこれ地元の海こんな感じに荒いからさ、はいはいはい、遊泳禁止なんだけど、すごいな、すごいすごい。いやちょっとね、何屋さんなのかね気になりますけど、行ってみましょうか。海鮮だろって言った。はい、じゃあ行ってみましょう。行ってみます。結構お客さん多いでね。多いでね、多い多いで、結構釣りじゃないか、釣りやってる、ね、釣りやってる人もいるね、防波堤で。テトラポットすごい、めちゃくちゃある。これすごいな、いいんじゃない、めちゃくちゃいいとこじゃん。期待できるんじゃないですか。観光客の方結構いますね。結構いる、だから写真撮ってもあるだもんね。やっぱでけえ石には何かあんのかな。まあやっぱそのパワーというかね、パワーがありまして、これは期待できますよ。すごいね、すごいねこれ。川流れてるんだね、イケスだ。うん、いやー、メニューもね、やっぱ海鮮丼ですね、こちら。海鮮が多いですね、やっぱね、海沿いだけに。海沿いでハンバーグとかね、売ってるわけないですからね。これ、結構ね、大盛況ですね。ほんと、ここに来る前ね、全然人いなかったですけど、急に、こんなに人いたんだってぐらいのね。何が出てる？あれ？イケメンじゃない？ジャン負けで全部怒るってことでしょ。あ、全然いいよ入れますか。まあだから、あの端替えの分はどっちかが負担ってことで、そうそうそう、3人分を俺と荒口入れるから。そうでしょ、学生だもん、ね、うん、どうしますか。いや、はい、最初は受け手見えた方がいいよ。あ、そう、最初はね、じゃんけんほいあっおっごちそうさまです。大丈夫、大丈夫。あ、俺普通に出そうと思ったよ。ありがとう、ごちそうさんでーす。めっちゃうまそうじゃん、やったね。めちゃくちゃうまそうでしょ、これ。いくら、うわ、すごい。これがね、いくら丼、いくら丼でーす。このさ、カニの味噌汁600円くらいだったよ、ね、はい、ついてくんだ、これついてくんだ。めちゃくちゃいいじゃん。ラーメンショップ行けね、行かなきゃいけない。うん、超カニの匂いすごいちゃんとする。醤油、うまい、めちゃうまい。カニの味噌汁超うまいな。たまらん、たまらんは言わないけど超うまいわ。たまらん、めちゃくちゃ美味しいな。美味しいよね、超美味しいね。これは美味しいでしょ。たまらんでいいだろ、普通に海食わ、うん、引くぐらい前の。ひーちゃん、ひーちゃん、あ、うまそう。ひーちゃん、生きててよかった。うめえ、生きててよかった。うん、ひーちゃん、うるせえな、味わってんだろうまそう、うまっ、めちゃくちゃうまいわ。どっちがうまい、イクラとウニ。ウニ、あ、そうなの、うん、珍しいの。いや、だから大葉に乗せて今包みたい。あー、なるほどね、均等運ね、まさに。
これでいこう。これで。ああ。どう。あれ、いまいちかこれ。うまい。あうまいね。うますぎるわ。うまそう。生きててよかった。これは純粋なことだから。マジでうまいな。来てよかったです。そうでしょ。うめえ。いやー、調子だね。その俺地元にさ、こういうとこあんのよ。もうそこよりうまいかもしれない。あ、日本海よりもやっぱ東京は。いや、あそこはね、なんか太平洋だろうね。結構まあ刺身系を食べるけど、こういうまあ海とかまあ食わないかな。はいはいはい。まあ、この後ね、ラーメンショップ待ってますんで。うまい。じゃあ味噌汁の方もちょっと飲んでください。味噌汁もね、このカニのね、出汁めちゃめちゃすごいよ。ああそう、うん、もう分かる。いやでも匂いからカニの匂いするもん。匂いで分かる。嗅覚、嗅覚と違う。ネギ、ネギもね、カニの風味がすごい染みてる。もうネギかカニか分かんない。いや分かるわ。もうネギかカニか分かんない。カービゼネギちゃん、どう？ずっとうまい。どううまいですか？え？なんだろうね。カニちょっと食ってみて、ちょっと。いや今食ってる。カニの殻これ。この中にちょっとだけ身がある。まあでも基本的にこういうなんか味噌汁系のカニとかシジミとかアサリとかって具は食べないんだよ。あそうなの？うん。俺でもシジミ。いや俺も食べるんだけど基本食べないのがまあまだ。あそうなの。うん。あくまで出汁を取るものだから。へー。めっちゃめちゃ。めっちゃうまい。はい、ありがとうございます。はい。これは超うまい。このそびえ立つね、このマッキンミーのようなね、味。これはたまらん。じゃあちょっとこれ乗っけて食べてみて。丼に。なめろうをね、丼にちょっと。うまいよ。うん。あもうちょ、ウニがやっぱ濃すぎるな。あそう。うん。せっかくこっちのなめろうが。どう？感想は？感想はどう？いや、自分はイクラの方が。やっぱ。俺が頼んだよこれ。濃いやつだからやっぱ負けちゃうよ。なるほどね。俺でプレーンだから食ってみる。うん。なめろうちょっといただきますよ、ね、やっぱね、ドカってくるのがいいんだよ、なめろうってドスってね、いただきます。うめぇ、はい、どうぞ。すいません、あとから煮魚来ますので、もう少しお待ちください。すごっ、これに煮魚すごいですね、この小鉢とか漬物、フライで、この嬉しいこのスパゲティサラダね、刺身がついてくる。これすごいな。食べろ。ちょっとなめろいただきます。定食来たの。定食これがしたかったですよ。いただきます。これ濃いね、味が。あれやばいやばい、どういった？せっかくの濃いねの後のみんなもうすごい何言うか注目してる中、米出てきたから。これね、山沢醤油が近いですよね、結構。道中山沢醤油見たでしょ。わかんない。カツオ乗っけますね、それで。これイカね、このイカ、イカ乗っけます。これマグロね。ちょっとこれにちょっといただきましょうか、まずね。今日飯が足らんね、これ。味噌汁うまい、これ。猫まんましたいぐらいだ、これ。
キフライですかね、カキフライ。慶應の作者ね。うまっ。取れたてだわ、牡蠣が。いやー、しわきてよかったな。うん、ホタテのフライですけどね。初めからこの感じだったの。おかわりしてるの。いや、ラーメンショップ行くのね、おかわりできないぞ。人の金だからおかわりしてるの。これコーヒーゼリー。コーヒーゼリーで、刺身、イカ、マグロ。マグロ、うん、マグロが赤身と多分、カツオだと思うね、これ。カツオっぽくなくない。カツオっぽくないか。カツオじゃねえか。で、この煮物は煮付けは、うん、ハマチかな。ブリとかじゃなくて。ブリか。ラーメンショップ食えかな、これ。食えないと思う。それ俺だったら結構お腹いっぱいになってる。けどすごいね、これ。ごちそうさまです。ごちそうさまです。ごちそうさまです。いや、ごちそうさまでした。はい、ということで。いや、ごちそうさまでした。めちゃくちゃうまかったぞ。最高でしたね。俺の声の出方からもう元気出たの分かるでしょ。元気出ましたね。超うまいね。めちゃくちゃうまかったですね。びっくりするわ。煮付けとかはね、もう汁全部飲んじゃうんですけど。いや、マジでめちゃくちゃうまかったですね。一個も変なのなかったな。なかったですね。全部うまい。ぜひね、調子に来ることありましたら、こちらね、黒生海岸、黒灰海岸ですね。黒生って書いて、黒灰海岸という。釣りもできるそうなんで、ちょっとね。なんかね、まあ、あっちの方、奥の方を見るとね、まあ、釣りされてる方結構いらっしゃいます。何が釣れるのか結構ね、波荒い感じなんで、多分、こう、素潜り的なのは難しいかなって思いますね。そこまで考えて言うことないと。いや、多分ね、これ、死ぬぞ、これ。今日はね、ちょっと今日しけてますよね、天候的に。なかなかね、はい、もうほら、あの鳥の感情な、またいいのよ。鳥がすごいぞ、そこに。カモメか。カモメ。クロノトリガーのオープニングみたいなさ。懐かしいね。カモメの魔王ね。バルーンとね、カモメの音から始まるんじゃないか。オリンピックでも疲れましたからね。いやー、ということで、はい、こちらね、何でしたっけ。人山イケス。はい、ということでしょう。はい、それではね、またお会いしましょう。7600いくらでした。ということで、終わりです。以上です。